んにちは、メイです。超楽しい、超自由なシミュレーションスローライフゲーム、ハートピアスローライフをクローズドベータテスト期間毎日ガチプレイしてきました。正直楽しすぎて、毎日ログインして、寝る間も惜しんでプレイするほどハマりました。東京ゲームショウにも出展し話題になるなど、国内外で注目されているゲームなんです。スローライフ系ゲームが好きなら絶対ハマること間違いなし。キャラクターも家具も可愛くてやるたびに癒されます。もちろんグラフィックも素晴らしい。そしてご好意で上級モードもプレイさせてもらったので、それも交えてハートピアスローライフってどんなゲームなのか紹介していきます。初めてゲームする人にも安心で親切なゲーム設計。街に着くと可愛いキャラたちが案内してくれるから道に迷う心配なし。手を振って挨拶してくれます。こんな感じで任務をこなしながら、この島での暮らしに慣れていきます。任務についてはまた後で紹介します。基本操作も簡単。左下の丸を動かすだけ。PC ならキーボードの WASD を使って動かすのが楽かなと思います。なんといってもこのゲームの素晴らしいところは、パソコンでもスマホでもタブレットでもできるから、自分のライフスタイルに合わせられるところです。私の場合、基本スマホでプレイして、充電が切れたら PC で遊んでいました。いろんな媒体でできるゲームをしてこなかったので新鮮です。鏡の前でいつでも理想の自分に変身。いろんな種類のお顔、髪型を選んで、自分だけの理想のキャラになれます。チュートリアルが始まる前にも、後でも鏡さえあればできるので、このあたりも自由度が高いですね。目の色形、目の輝きまで細かく選べるので、これだけで時間を溶かしてしまいますね。種類が豊富なので、人と被りにくくできるっていうところもお気に入りです。もちろんお洋服も充実。お着替え機能からその場でパパッと簡単にお着替え。お洋服もたくさんあって、毎日ショッピングがやめられないっていうくらいいろんなお洋服がたくさんあります。これだけたくさんあるので、きっと自分の好きなお洋服が見つかると思います。次にタスク、毎日住民から依頼があります。デイリータスクの他にストーリーを進めると、ウィークリータスクも受けられるように。受けるも受けないのも自分次第ですが、依頼を受けるとたっぷりと報酬がもらえるので、私は楽しんで毎日やっていました。他にも期間限定のイベントタスクもあって楽しさ満載。イベントタスクは住民依頼では手に入らないような特別報酬も。正式リリース後にどんなイベントがあるのか楽しみです。もしタスク内容を忘れてしまっても、メモ帳から確認できるのも親切ですね。こういう細かい気配りがこのゲームの好きなところの一つです。釣り、虫取り、クッキング、ペットの飼育など基本的な趣味はもちろん、このゲームは野鳥観察といった他のゲームにはなかなかないような癒される趣味も。趣味はやればやるほどレベルアップしていき、それぞれに報酬までもらえるので、やり込み要素もあります。あの家具が欲しくて釣りを極めるとかもありましたね。順番に紹介していきます。最初は魚釣り。レベルアップしていくごとに、どんどん釣りが楽しくなってくる機能満載。釣り竿もどんどん強くなっていきます。操作も簡単で、魚の方を向いたら、長押しし、魚のマークと魚を合わせたら投げるだけ。魚が食いついたらまた釣り竿マークを長押ししてガツンと釣り上げます。初心者でもうまく釣れるようになっていて、コツをつかんだらちょっと釣るのが難しい魚を釣ることもでき、達成感も。レベルアップするごとに釣れる魚の種類が増えていきます。図鑑埋めとか好きなのでやり込み要素最高です。このゲームの虫取りはシャボン玉で虫を捕まえるんです。シャボン玉で捕まえるって発想がまず夢があって超可愛い。しかも通常の虫取り網ではできない遠隔の虫取りだってできちゃうんです。これが私の大好きな機能。シャボン玉を出したくて虫取りをしてる時期もありました。続いてクッキング。畑で育てた作物や道端で採った果物やさっき釣り上げた魚、シェフから買った素材を使って楽しくクッキング。
私は効率重視なので2つ一気に料理していましたね。たまに失敗しますが、それもちゃんとお料理になるので OK。一つのレシピを工夫すれば何種類もレシピを発掘できることもあり、組み合わせをすることがとっても楽しい。もちろん作った料理は食べることもできるし、誰かにお裾分けできるし、家にも飾ることができちゃう。インテリアとして活用できるのも最高ですね。犬や猫を引き取り一緒に暮らすことができます。本当に可愛い。リアルで飼えない人もこの可愛さを堪能することができます。犬もいます。可愛すぎて迷いますね。自宅に連れて行ったら触れ合いや餌やりなどしっかりとお世話をします。ペットによって好みも違うので、いろいろと探っていくのもこれも楽しい。犬のしつけは一般的かもしれませんが、このゲーム、猫と遊ぶことで猫が仕草を覚えちゃうんです。さらに親密度を上げると、できることがどんどん増え、ペットからプレゼントをもらうことまであります。すべてが新鮮でとっても楽しいです。いろんなソロライフ系のゲームをやってきたけど、これは初めてかもしれないバードウォッチング。鳥たちの姿をレンズで覗いてベストシーンをパシャリ。鳥たちが行う仕草を撮っていく趣味です。深いとこから撮るとさらに楽しめます。距離が離れているほど鳥たちは警戒しないので、高台からの観察はめっちゃおすすめ。これが本当に癒されて気がついたら時間が解けてます。野鳥観察おすすめの趣味です。基本的な趣味の他に野菜などを育てる園芸や可愛い野生動物との触れ合い、パンダとも触れ合えちゃったり、癒される要素はまだまだたくさん。自分が好きなことを好きなだけできるので、いろんな趣味を見つけていく楽しさもありますね。これだけで一生遊べるのではっていうくらい充実した建築。最初にさらっと家がもらえるだけでもすごいのですが、カスタマイズし放題なんですよね。建築モードは3つあって、まずは簡単にさらっと動かせるモード。主人公の目線に立って家具を動かせるので、さらっとした修正に持ってこい。ちょっとだけ家具追加しようっていう時におすすめのモードです。次にちゃんと建築モードに入って、先ほどと同じように主人公の目線に立っていろいろ動かせます。一つ目と違うところは、さっきよりサクッと家具を出せたり、その場で作った家具の色をサクッとリメイクできます。作業台に行くのが面倒だったりするので、こういう便利な機能は建築好きにはありがたいですね。3つ目は上級建築モード。俯瞰視点で建築できるので、一気に建築したい時におすすめです。バババババッと壁を建てることもでき、理想のお家作りができちゃいます。今は自宅を外から見えなくするための壁を作っている感じですね。これだけ作っているからお金が心配になるかと思いますが、建築コストが安いのも嬉しいポイント。割と最初から自分が想像した通りの建築ができるので最高です。建築大好き人間なので、ここまで自由度が高いのは本当に幸せですね。建築苦手だわって方にもちゃんと救済があるんです。それはこの家具セット。作りたい家具セットを選んで、指定された家具を集めるだけで、なんと完璧で究極なお部屋がそこに完成しちゃいます。これめちゃくちゃいい仕様ですよね。初心者の方や、ちょっと建築が苦手、だけどソロライフが好きな人にも、細やかな配慮があって素敵ですね。建築やインテリア大好き人間で、自分で全てをやりたい派ですが、やっぱりこの家具セットはセンス抜群なので、つい使いたくなっちゃいます。このゲーム、もちろんフレンド機能もあります。みんなで釣りに行ったり、虫取りゲームをしたり、仲良くなったりできるんです。もしフレンドがいなくても、ゲーム内のキャラが定期的にイベントを主催してくれるので、フレンド作りも困りません。あとフレンドになるまでプレイヤー名ではなく、2つので表示されるので、プライバシーも守られてていいですね。フレンドと一緒に遊べるイベントの一つとして、
みんなで海へ出て釣りをするイベントがあります。フレンドと開催時間までに集まって準備タイム。拍手やハートを送り合ってバフを掛け合ったり、事前に道具の修理なんかもして準備をします。自然と交流が生まれてきますね。準備が終わったら海釣りへ出発。普段釣れないような魚が釣れるのでとっても楽しいですよ。図鑑を目にも必要なので、ぜひいろんな人と海釣りへ行ってみてくださいね。海釣りと同じでみんなで集まって虫取りゲーム。虫こいこいっていうゲームをみんなで一緒に遊べます。さっきの海釣りと違うところは2回戦あるので、場所も変わってとっても楽しい。ゲームとゲームの間に道具を補修したり、バフをかけたりしていきます。修理する道具は近くにいる人の道具も直してくれるので、積極的に使っていきたいですね。ここでも普段取れないような虫が取れます。フレンドと一緒にやれる遊びがたくさんあって楽しいです。フレンドのお家にも訪問できちゃいます。畑に水やりをしたりすると、フレンドの作物がグレードアップする率が高まるので、みんなで水をあげ合うとみんなで幸せになりますね。交流すればするほどレアなアイテムが手に入りやすくなったり、いいことがたくさん起こるので、積極的に交流していきたいですね。可愛くて癒されるハートピアスローライフはいかがだったでしょうか。現在、ハートピアスローライフはファイナルテストの真っ最中です。概要欄にハートピアスローライフの公式サイトなどを貼っておきます。事前に遊んでおいたり、登録をすると、リリース時にたくさん得点がもらえるので、ぜひ事前に登録またはテストに参加してみてくださいね。とっても楽しいのでハマることは間違いなしです。ハートピアスローライフで遊んでみたいと思った方は、ぜひチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。